はい、どうもこんにちは。毎日インスタグラムで使えるフレーズを投稿している熊田と言います。よろしくお願いします。はい、今日もね、動画撮っていこうと思うんですけど、今日はタイトルにもあった通り、英語学習者の方でとても使えるアプリをね、簡単に紹介していきたいと思います。今日紹介していくのが、もう結論から言っていきたいと思うんですけど、こちらのリアル英会話っていうアプリになります。今日はね、どういうところでこのアプリが使えるのかとか、メリットだったりっていうところをね、いろいろ紹介していきたいと思います。で、後付けでね、動画だったりスクショを貼って、どういう画面かっていうのも、一緒に説明していきたいと思うので、ぜひ皆さんね、今英語を勉強されている方は、この動画を見て参考にしてみてください。じゃあまず、リアル英会話がどういうアプリかっていうのをね、紹介していきたいと思うんですけど、簡単に言うと、約3000語以上のフレーズが詰め込まれたフレーズ集のアプリになります。これめちゃくちゃ便利なんですけど、例えば、何々するのがめんどくさいとかっていうのを英語で言うのはなんて言ったらいいんだろうっていう時に、調べてみると、例えばめんどくさいって入れてみると、そういう言葉が出てくるんですね。で、それ何がいいかっていうと、まず一つ目、例文付きで出てくるんですね。一応ここにね、その画面貼っとこうと思うんですけど、ちょっと今手元にないんでね、どんな感じかっていうのわからないんですけど、英語でめんどくさいっていうのは It's a hassle っていうことができるんですけど、それが例文とともに出てきます。で、それもね、例文が長かったりするとわかりにくいんですけど、だいたい登場人物が2人いて、その中で2、3回会話が続けられているような感じなので、非常に短くて使い方もシンプルでわかりやすいです。なのでね、これもめちゃくちゃおすすめです。で、もう一つおすすめな点っていうのが、これなんとネイティブの、音声付きで録音されてるんですね。なので、It's a hassle っていうフレーズだったり、さっき言ってた例文もなんですけど、すべて音声付きで収録されてます。It's a hassle. Do you like cooking? Cooking? No. It's a hassle.それがなんと3000語ぐらい入ってるんですね。なのでこれね、もうめちゃくちゃおすすめです。僕も大学の頃からずっと使い続けてるんで、もう10年近くですね、使ってるんですけど、もう本当に何かフレーズわからないことがあったりすると、ここで調べて使ってみたり、もしくは留学中だったりすると、その中から使えそうなやつを一つ選んで、それを毎日学校で使って、友達に使ってみるとか、先生に使ってみるっていうのを繰り返してました。これをするだけで本当にね、語彙力っていうのは伸びていきます。英会話って基本的に、その場で、例えばレッスンを受けていて、その場で、吸収できることもあるんですけど、どちらかというと、自分で今日はこれを使うぞとか、今日はこのフレーズを使ってみようってやった方が格段に伸びていくので、なので皆さんもね、このアプリを通して、ぜひね、今日はこれを使おうとかっていう感じで調べてもらえたらいいかなと思います。で、これまだまだね、いろんなメリットっていうの存在します。他のいいところっていうのが、このアプリ、実はこれアプリ作ってるのがカナダ人の方になるんですけど、その人に直接質問をすることができるんですね。例えば、遊ぶって英語で何て言いますかとかっていうのを質問すると、その時の状況にもよるんですけど、大体1週間以内ぐらいには返事が返ってきます。で、こういう言い方をしますとかっていう感じで答えてくれるので、もう本当にね、すごいおすすめのアプリになります。で、これ一応値段なんですけど、値段としては、大体今だったら確か1000円ぐらいでアプリをね、ダウンロードすることができたと思います。僕が使ってた、ダウンロードしたのも約10年ぐらい前なんですけど、その時は500円ぐらいだったんですけど、ただ今は1000円ぐらいですね。ただこれ月額とかじゃなくて、1回ダウンロードしてしまえばずっと使えるので、なので本当におすすめのアプリになります。1000円でダウンロードできて、3000語音声付きでフレーズが入ってると思うと、かなりね、お得な感じがしますよね。普通の本でも、音声は別途ダウンロードしないといけないとか、いろんなね、フレーズが収録されてても、1000円とか2000円とかっていう感じで、本でもね、それぐらいの値段がすると思うので、全然持っていて価値はあると思います。で、他にも、またね、これに関しては、ちょっとスクショの画面だけ、貼らせていただいて、皆さんもね、実際、
に、ダウンロードしてもらったら、いろいろ見てもらえたらと思うんですけど、まあ、いろんなゲームがついてます。リスニングのゲームだったり、自分の音声を録音して、それがしっかり発音できるかっていうのも確認してくれるゲームもついてたりするので、もう本当に、もうこのアプリ一つあれば、かなり英語力っていうのは伸びていくと思います。なので、皆さんもね、ぜひダウンロードしてみてください。で、一応、まあ、使う時の注意点というか、まあ、使う上で、まあ一応ね、デメリット的なところも紹介しておこうと思うんですけど、これあくまで基本的にはフレーズ集になっているので、英語をゼロから始める人は、これと別途文法の勉強っていうのを自分でしてみてください。よくね、皆さん瞬間英作文とかだけを使って勉強し始められる方っていうのはいると思うんですけど、初心者の方は、まず文法の知識がないと、ただただ丸暗記をしてしまうだけになるので、なので、このアプリを使うときは、基礎のところはある程度理解できてきている、もしくは別の参考書で取り組んでいるっていう状況をもとに、このアプリ使うとより効果的に勉強ができると思います。なので、皆さんもね、まあ、アプリを使うときっていうのは、その時のね、自分の能力に、合った勉強法などを進めてもらうと、効率的に英語力も上がっていくと思います。はい、そしたらね、今日はこんな感じで、僕がもう本当におすすめのアプリっていう感じでね、紹介させてもらったんですけど、他にもね、使ってるアプリたくさんあったりするので、いろんな動画でね、紹介していきたいと思います。これだけはね、本当にもう皆さん撮ってて損はないと心から言えるので、もし興味ある方はぜひダウンロードしてみて使ってみてください。はい、じゃあ今日はね、こんな感じで動画を終わっていこうと思います。今日の動画がいいと思ったら、グッドボタンとチャンネル登録してもらえると嬉しいです。はい、じゃあまたね、次の動画でお会いしましょう。 Okay, so thank you for watching. Have a good one. See you later.